君は知っているか？宇宙より迫る侵略者からこの青い地球を守っている勇敢な戦士たち、地球防衛軍、通称 EDF を。プライマーやフォーリナー、そしてインベーダー、次々に現れた侵略者を EDF は知恵と勇気で撃退してきたのだ。そして今、再び地球に魔の手が迫ってきた。その名はダークレジオン。ダークレジオンは侵略者たち6隻のマザーシップと共に襲来し、地球に攻撃を開始した。もちろん EDF は必死に戦った。しかしマザーシップの一斉攻撃で地球はバラバラにされてしまったのだ。陸路が断たれ、物資や食料の支援も行き届かず、国家も政府も我々 EDF も壊滅状態だ。人々は今絶望の淵に立たされている。だが我々にはまだ希望が残されている。それが君だ。君を新しい EDF のコマンダーに任命しよう。各地で孤立奮戦を続ける EDF の仲間ブラザーを集め、最強のチームを作るのだ。そして我々 EDF はダークレジオンに反撃を開始する。これが今の地球の姿だ。我々の守るべき地球の名。私は EDF 総司令だ。君には私の指揮下に入ってもらう。細かい説明は君をサポートする戦術士官に任せよう。はじめまして、コマンダー。まずは今後の作戦における基本的な説明を。巨大生物の反応です。こんな時に。飛行軍 EDF レンジャーの大地守るだ。よろしくな。陸上戦なら任せてくれ。戦闘を指揮し、巨大生物を殲滅してください。問題ない。敵はもういないみたいですね。さすがコマンダー、お見事です。コマンダー、君ならチームを勝利に導けそうだな。しかしレンジャー1名だけではチームと呼べませんね。先輩、味方の信号をキャッチしました。この先にブラザーがいるようです。チームに参加してもらいましょう。ブラザーの位置はレーダーを確認してください。仲間にいいのか。発見したブラザーはチームに空席があれば即座に参加します。チームが2名になりました。
それではブラザーのチェンジを行ってみましょう。交代しますよ。彼女は効果翼兵ウィングダイバーです。防御面ではレンジャーに劣りますが、フライトユニットで空を飛ぶことができます。バラバラになった大陸も飛び越えられるといいんですけどね。そんな長距離の飛行は無理よ。あわわ、また敵です。スペシャルゲージのチャージが完了しているようですね。ブラザーは皆スペシャルな技を持っています。早速使ってみましょう。今助けるぞ。レンジャーさんのリバースシューター WX はブラザーのアーマーを回復させる弾を発射しますよ。スペシャルは戦況を覆す可能性を秘めていますが、スペシャルゲージをチャージしなければ使えません。ここぞという時に使ってくださいね。やめろって。ゴーゴー。コマンダーならやれると信じていました。うん、それではコマンダー、君に改めて命ずる。分断された各地で戦闘を続けるブラザーを集め、ダークレジオンに反撃を開始。総員出撃。地球を守れ EDF。 派手に暴れるぞ。ゴーゴー。コマンダー、我々の最終目標は侵略者ダークレジオンを倒すことです。ですが今の戦力では勝ち目はありません。しかし各地には孤立している EDF 隊員や志願者、ブラザーが戦いを続けています。そんな彼らに戦いの中で出会うことがあれば、積極的に仲間にしていきましょう。ブラザーをたくさん見つけてチームを強くしていこうってことですね、先輩。行くぞ。うわー、EDF の誇りにかけて。ついていってもいいですか。行くぞ。クリア。次よ。敵の反応？上からです。まさか。なんだこいつ。あれはアグレッサーの巨大生物シリロスです。両腕から高熱の攻撃を放ってきます。シリロスの正面に立たないようにしてください。被害をもたらしました。上から来るぞ。また増援か。敵に発見されました。ラブリッジ。
スの反応が消えました。作戦完了、お疲れ様でした。命を惜しんでは世界を守れないぞ。本作戦は敵の殲滅です。あら、よっしゃ、俺に任せとけ。 EDF、 もう交代、行くぞ。巨大生物の巣が、巣がたくさんあります。入り口を壊さないと敵だらけになっちゃいますよ。レーダーで巣の位置を確認してください。ラクリッチ、 OK だ。ご存知の通り、我々の最終目標は侵略者ダークレジオンを倒すことです。しかし今そのダークレジオンがどこにいるのか分かっていません。巨大生物や侵略兵器を放出しすぎる6隻のマザーシップを各地に残して、奴は忽然と姿を消したのだ。これ以上の被害を抑えるためにも、まずはマザーシップを撃退しましょう。こちら総司令だ。緊急の指令を伝えるぞ。このエリア付近でマザーシップが発見された。アグレッサーのマザーシップハイブクラフトだ。その撃退を君のチームに頼みたい。現地への案内役を用意した。すでに現地に向かっているはずだ。彼と合流し作戦を遂行してくれたまえ。合流地点はこの辺りのはずですが、あなたがマザーシップへの案内役ですね、ミスター。 Hey guys、 俺はカウボーイブラザーのジョーだ。派手にぶちかまそうぜ。わらわら来てます。やれやれ、早速俺の出番だな。はいよ、シルバー。私うわ、気持ち悪い敵だな。あの巨大生物は糸を吐き攻撃してきます。糸に気をつけてください。気軽にブラザーと呼んでくれよ。おっと、質問に答えていなかったな。アグレッサーのマザーシップ、やつは俺の農場の真上に現れたんだ。愛情を込めて育てた可愛い牛たちをやつはみんな吸い込んでいきやがった。それはしょんぼりだな。望みは捨てちゃいねえさ。牛を取り戻すためにお前たち EDF の力を貸してくれよ。わあ、大勝利です。やりましたね、コマンダー。さあ行こうぜ相棒。あ、相棒？うち実は高所恐怖症。戦いの始まりです。
けどバトンタッチ。マザーシップがいる俺の農場はもうすぐだぜ。慎重に進みましょう、コマンダー。戦闘開始です。当たって、やっ、えっ、やっ、あー、ラトリッチ。とても巨大な生命反応が接近してきます。怪獣？あれはベイザル。体内に強力な発電機関を持つアグレッサーの超巨大生物です。電撃に気をつけて。これだけでかいと目をつぶっていても当たるな。ナバリダも食らえ。親父の片目のショットガンだ。実は高所恐怖症。なんだそりゃ。ちくしょう。撤退フラッグが立つまで撃ち続けろ。レイザルの撤退フラッグ立ちました。あなたそんなことまでわかるの？誰が逃げていくぞ。あいつの逃げる方向はマザーシップがいる方向と同じだな。コマンダー、ベイザルを追いましょう。バトンはあらへんけどバトンタッチ。ヒーハー、パーティータイムだ。あれがアグレッサーのマザーシップ。大きすぎますよ。特に動きはないようだな。すでに周囲は敵に包囲されています。総員戦闘開始。コマンダー、君のチームの力を見せてやれ。この距離ではマザーシップに攻撃は届きません。目の前の敵に集中しましょう。本当に本当だと思います。
ますよ。あなた本当に犬の？最強だ！トン！おい、ちょっと待て！上を見てみるんだ！マザーシップが撤退した。おい、ちょっと待て！俺の牛を返せ！返せ！これはスカウトチームからの報告です。このエリア一帯の地殻が修復、バラバラになっていた部分が治ったみたいです。まさかそんなことが。行くで。そうなると当面の方針は決まったな。ところでコマンダー、君に各地のマザーシップへの攻撃を命ずる。なんや会社か。マザーシップを追い返していけば、いずれ地球を元の姿に戻すことができるはず。残るマザーシップはあと5隻。頼んだぞコマンダー。うち実は高所恐怖症。